ダ・ファミリアから生まれ変わったコンパクトカーがアクセラだ。最大の変更点はボディ幅の拡大である。日本国内のいわゆる5ナンバーサイズからこのクラスの世界的なスタンダードである1750ミリ前後へと拡大されている。日本固有のサイズから抜け出しグローバルな方向へとシフトしたのである。スポーティーな感触を盛り込んだボディは4ドアセダンと5ドアハッチバックの2種類。4ドアはショートデッキスタイルのスポーティーセダン、5ドアはユーティリティを拡大したスポーティーなミニワゴンとして全く異なるボディデザインが与えられている。インテリアはブラックを基調としたスポーティーなテイストでマツダの DNA がしっかりと注ぎ込まれている。メーターは中央にレブカウンターを配した台形3連メーターを採用しており、これは RX8 とのデザイン上の共通性を感じさせるものとなった。プラットフォームはフォードフォーカスやボルボ S40 などと共通性を持つものだが、マツダの個性を注入したサスペンションセッティングによって最もスポーティーに感じられる。 23S は 2.3 リットルの NA エンジンを搭載し、トルクの大きな4気筒エンジンとマツダ得意のシャーシ技術によって高いレベルのハンドリングを完成させている。ターボエンジンを搭載したマツダスピードアクセラが登場するまでアクセラシリーズで最も高性能なスポーティーモデルとして人気を集めた。